経済ってなんだろう。はい、どうもミニ池先生です。さあ、今回は経済活動について見ていきたいと思います。経済の基本的なところから見ていきましょう。経済ってなーに。山川の用語辞典によると、財やサービスの生産、分配、消費に関するすべての働きを言うとあります。かの有名なアリストテレスは、生計を維持するための売買行為、これをオイコノミアとして、経済のエコノミックの語源になっています。また中国の経政済民、世を治め民を救うという言葉に基づくとも言われています。経済とは財やサービスの生産、流通、消費に関するすべての働きを言うんですが、財って何っていう話でしょ。財は形のあるものです。例えば食料とか医療品とか住宅など、人間の生活に必要なもの。サービスってなんやねんって言ったら、サービスは形のないものです。例えば映画を見るとか、マッサージを受けるとか、医療、福祉、教育などを指します。生産は価値のあるものを生み出す。経済活動ではこの生産というものが非常に大事になってきます。流通は物を流通させる仕組みや手段、その革命児はアマゾンですよね。そして消費、これが経済活動の源です。すなわち経済って、簡単に言ったらお金のやり取りが発生した状態のことです。お金のやり取りのことやね。さあ、続いて経済の種類を見ていきましょう。実物経済というのが、君たちが一番慣れ親しんでいるものですか。財やサービスの生産販売に関する経済活動のことです。財ってね、いろんな種類があって、耐久消費財、こちらは車とか家電とか、しばらく何十年と使えるものですよね。これに対するのが非耐久消費財、1、2年でちょっとダメになっちゃうものです。例えばで言ったら洋服とかです。公共財は政府、さらには地方公共団体から支給されるもの。例えば道路とか街路樹とか、こういったものは公共財に該当します。そしてタダで手に入るものが自由財です。例えばで言ったら空気とか海水とか、そういったものは自由財に該当します。以上の財やサービス、形のないものの生産販売に関する経済活動が実物経済と呼ばれるものでした。それに対して金融経済というものもあって、お金を株式や債券などに投資すること、お金を儲ける活動のことと山川の用語辞典には書かれていました。この金融経済って、財やサービスの生産販売、消費を助け支えるという意味合いもあります。お金とお金を交換すること、例えば円とドルを交換する、お金を商品とみなす、金融商品の売り買いなどもこの金融経済に該当します。最近ではこの金融経済が非常に発達して、世界で出回るお金の量が世界の国内総生産 GDP の3倍以上になっていると言われています。よって現在は実物経済が1で、金融経済が9と言われるぐらい、マネー経済が膨張しているんだということは理解しておいてほしいなと思います。フランスの経済学者トマ・ピケティさんは、21世紀の資本の中で R ダイナリ G という不等式をキーワードとしています。 R っていうのは資本収益率、 G は経済成長率を指します。これじゃあまだわからない。資本収益率というのは投資の運用収益のこと、経済成長率は労働による収入のこと。先進国の経済成長率というのは鈍化傾向にあります。この経済成長率が低くなるほど、資産家と労働者の格差がどんどん広がるわけです。よって投資運用収益を上げていかないと、お金持ちにはなれないということがわかります。話を戻しましょう。経済とは財やサービスの生産、分配、消費に関する全ての働きを言います。特に高校生の分野ぐらいだと、経済っていうのは実物経済の方を見ていくイメージでいいんじゃないかなと思います。経済において基本的な活動は生産と消費。生産というのは財やサービスを作り出す行為、消費というのは購入、利用する行為ですね。この行為によってお金がぐるぐる回り出すんです。これが経済循環と呼ばれるものです。じゃあ経済では特に大事なのがこちらの生産の方ですよね。何か新しいもの、価値を生み出す場合、生産するために必要な3要素というのがあります。これを生産要素って言います。大事なのはやっぱり人の力、労働力。そして2つ目がお金、資本ですね。3つ目が土地、または天然資源です。これら生産要素っていうのは限りがありますよね。人々が手に入れたいと思うだけ全部手に入れられるわけではありません。全てを生産できるわけでもありません。欲しいと思う量に比べて利用可能な量が少ない状態のことを希少性と言います。希少性があるからこそ、そのものに価値が生まれてくるわけです。これ大事な用語ですよ。さらに希少性のあるものには選択がついて回ります。例えば限られているお小遣いの中でとありますね。お金には希少性がありますんで、靴を買うのか、それともワンピースを買うのか、これどっちか選ばないといけないわけですよ。だってお小遣いに希少性があるから。何かを選択すると他のものが選択できなくなりますよね。両立できない関係が発生します。これを経済用語でトレードオフと言います。
トレードオフの関係性ね。さあ、さらに踏み込んでいきます。トレードオフの関係で選ばれなかった選択肢ってあるよね。さっきで言ったらワンピースか靴なのかってあったよね。その選ばれなかった選択肢から得られたであろう利益のうち最大のものを機会費用って言います。ちょっとよくわかんないんで、例えばの例で見ておきましょう。君たちは進路選択をしていきます。第一志望でない大学に受かった場合です。浪人生になって第一志望の大学を目指すのか、それとも第一志望じゃなくても大学生になるのかという選択が迫られる。もし浪人生を選んだ場合、1年間の予備校プラス生活費で100万失ったとしたら、マイナスは100万なのかって言ったら、そうだけじゃなくて、大学生に1年間なれないということは、就職活動も1年遅れる、そして1年入社が遅れるから1年分の給料も失われたことになります。もしそこで新入社員1年間の年収が400万だったとした場合や、1年の浪人生活で失った機会費用は1年間の100万だけじゃなく、400万も足された500万の機会費用マイナスということになります。1年間入試のためだけに浪人するということは、非常に機会費用が多くなるということを理解しておかないといけません。例えばの例2つ目、2時間の合コンを行ったとしましょう。楽しかった、出会いもあった、よかったね、ちょっと男の子が多めに出しましょうつって、2時間5000円、じゃあ5000円支払いましたっていうだけじゃなくてさ、機会費用という観点から見たら、その2時間で時給1000円で2時間バイトできたかもしれない。よって今回の合コンの機会費用のマイナスは7000円だということがわかりますね。この機会費用という概念を知っていたら、より良い選択ができるかもしれません。人生は選択の連続でしょ。何かを選択すると他のものが選択できなくなります。両立できない関係が発生するよね。トレードオフの関係、その時に機会費用という考え方は判断基準となりやすいんです。なので一度立ち止まってね、機会費用という考え方を思い出してほしいなと思います。以上、今日は経済の基本用語を説明しました。しっかり理解できたでしょうか。今日はここまで。